ギター大好きミスターワタのねギターチャンネルです。今回もねまたよろしくお願いします。今回はねお詫びと訂正のね動画になるんですけども、以前の動画でこの動画なんですけど、この説明の中でねこのコードこの弾き方のね説明の中でこのコードを C9th っていうね表現をしたんですけど、これは実はねコメントでご指摘をいただきまして、これは C9th ではなくて C#9th。 9だったらこれなんで、これのシャープこれは C、 まあ正式に言うと C7 かっこシャープナイスっていうんですけど、まあご指摘の中ではね、C7 の7はもう9の中に含んでるので、まあ表記ではねC7 はしなくて C#9th ということをねご指摘いただきまして、まあ本当にねご指摘ありがとうございます。そしてねまあ過去のこの前回あ過去の動画でねこの間違った説明をして、この C9th っていう本当はね C#9th のことをね C9th っていうように表現いたしまして、本当にね、心よりお詫び申し上げます。と同時にね、訂正をさせていただきます。C9th ではなくて C#9th にね、訂正をさせていただきます。そしてね、コメントをいただいた方ね、本当にもう、コメントの中でご指摘いただきまして、ありがとうございます。コメントをね、するにあたって、すごくね、悩まれたと思うんですよね。まあ、これは言っていいのか、言わない方がいいのかとかね。散々ね、悩まれたと思うんですよね。すごく、葛藤されてね、コメントいただいたと思うんですよね。もう、本当に、もうそういう思いをね、させてしまったことに対して、もう深くね、反省しています。そしてね、同時にコメントいただいたことにね、すごく感謝しています。これからはね、もう本当に気をつけてね、軽はずみでね、動画を撮らないように気をつけますので、これからもね、どうぞ応援のほどよろしくお願いします。そしてね、やっぱりいろんなことをね、まあ、コメントの中で、ご指摘や感想なんかをね、お気軽にね、コメントの方に書いてください。よろしくお願いします。今回はね、以前の動画でね、この C7、C9th ではなく、C#9th の間違いでした。またね、ぜひ次の動画を見てください。ミスターワタでした。パッ